日は大変興味深い講義ありがとうございました。ありがとうございました。またこのようなインタビューの時間を確保していただきありがとうございます。まず吉本先生のご経歴を含めて自己紹介をお願いします。はい、私はですね、1981年、卒業で経済学部の経済学科の卒業です。卒業した後、三菱銀行、今の三菱 UFJ 銀行ですね、そちらに入行して、銀行員生活を、約30年、やった上で、あと銀行の関係会社に10年間と勤めました。で、3年前に、そこを退職、まあ、定年なんですけども退職して、そして今は経営コンサルタント、中小企業診断士っていう資格でもって経営コンサルタントをやっています。ありがとうございます。まずは吉本先生の学生時代について伺っていきたいと思います。今日講義してみて、現在の歯科大生をどう感じられましたか？昔と比べて何か変化は感じられましたでしょうか？他の先生方もおそらくもう感じて知ってらっしゃると思うんですけど、はい、女性が多いという、そうです、こんなに華やかだったっていうのは僕の経験では全然ないんで、経済学部のキャンパスっていうと、はい、暗い薄暗い感じがしてるんで、だから服もですね、はい、当時の学生っていうのは本当大会の連中っていうのはジャージでうろうろして、ジャージだとかユニフォームでうろうろしてた、そういう感じで、今日のように女性の華やかな感じのっていうのは考えられなかった。それが一番違いましたね。ありがとうございます。当時はそういった形で、こう体育会の学生も多かったと思うんですけれども、吉本先生の部活動が文化サークル連合で、はい、委員長をお務めされているということなんですけれども、はい、この委員長というのはどういった経緯でなることになったんですか？優勝セルの部長を3回生の時にやってたんですね。で、3回生が終わって、で4回生だった時に、まあ、遊ぼうかなと思ってたんですけども、文化サークル連合のその先代の委員長が、はい、ちょっと声をかけてきて、はい、で自分の購入をやってくれと、うん、ちょっとえっていう感じで、そもそも大会の文化サークルも同じですけど、それぞれ部から代表を出してて、その中で委員長を選任していくっていうのが一般的なんですね。だからそれがそうじゃなくて、全然その委員会に参加していない単なる部長であった私に言ってきたのは、なんかこうなんでっていう感じだったんですけど、まあ2人で何度か話したんですけど、要はその先代の委員長が、結構今のままの、文化サークル連合っていうのに対して危機感を持ってた、いろんな意味でその動員力だとか学生のその希望に対して、分散連っていうのが答えきれてない、はい、まあ、大会に比べて、まあ、交渉力もあまりないという、はい、なんとかしたい、実は3回戦の時にその部長のそういう会合なんかある時に、はい、結構私はこう批判めいたことで、こういうのやってたとかいろいろ言ってたんですね。言ってて目つけられたのかな、じゃあ誰がやってるのっていう感じじゃないかなと思うんですけども、まあ、先代の委員長はそういうことで、じゃあぜひやってくれと、最初はお断りしたんですけども、まあ、そういう言い方で、一旦以上はやっぱりこっち責任を持たなくちゃいけないので、お引き受けしたと。で、1年間、まあ、委員長をやったという、まあ、一旦以上はやらなくちゃいけないし、とにかくその組織の変なあれですけども、うん、動員力を上げるにどうしたらいいかとか、ね、予算面で少しでもこ う, うまくみんなに満足してもらうどうしたらいいかとか、うん、もう一つは、まあ、僕の久しぶりの友達は大会の委員長や副委員長やってるんであんまりありますけども、はい、大会に対抗していかにして分散のそれが結構課題でしたね。はい、なるほど、非常にエネルギッシュな学生生活を送られたということで、うん、今日は久しぶりに彦根にいらっしゃったということで、さまざまな思い出がこう胸にあふれ返っているんじゃないかなと思います。その中でも特に印象に残っている思い出とかあったら教えてください。実は寮生が去年理事になってからたくさん来てまして、はい、今日はまたっていう感じですけど、はい、来て思うのは、今のご質問に答えて答えると、はい、やっぱり町の様子が随分変わって、京橋のところが非常に映画のセットみたいな華やかな、はい、ああいう観光客向けのあんなのなかったんで、はい、あの華やかなんだなと同時に、やっぱりちょっと一歩今日時間があったんで、
あの細い道入ってみたりしたんですけど、はい、昔ここにあった喫茶店がなくなってるとか、あそれとか友人の下宿だったところが今駐車場になってるとか、そういうの見て、あやっぱり全部違ってるなっていう考えは随分ありました。全体的に、まあ、道も広くなって明るくなったんだけど、なんとなく彦根の街が間延びしたんだっていう、もっとごちゃごちゃとしてて、で暗いところも含めていろんなことがあったのが、ちょっと明るく間延びした感じになってるなっていうのが、彦根の街をそういうように今日は感じました。ありがとうございます。部活動もエネルギッシュにこなしながら、こういった彦根でもこう充実した生活を過ごされたと思うんですけれども、うん、ちょっとここからは次はキャリアの話についてお伺いしていきたいなというふうに思っておりまして、はい、そういった中で一番最初の就職先として当時の三菱銀行を選ばれたと思うんですけれども、これは結構吉本さんであればいろんな働き先だったりとかのチャンスがあるのかなというふうに思うんですけれども、どういった経緯でこちらの会社に就職しようというふうな流れになりましたか？学生の時にですね、金融機関に行こうっていうのは大体決めてたんですね。もう我々の時は就職から4回生まで、まあ、今見てる3回生じゃないんですけども、はい、3回生の頃から金融機関って言いました。それは金融機関っていうのはやっぱり融資をするお金 をこう通じてたんですけども、いろんな企業と付き合える、うん、でいろんなその企業でもですね、いろんなこう段階がある、それぞれの段階の企業と付き合える、うん、っていう意味では非常に面白そうだな、うん、はい、で自分自身が一つのことにやるのもいいんですけども、いろんなことを経験されている希望があるので、だから金融機関っていう、まあ、商社も面白いなと思ったんですけども、やっぱり金融機関、うん、でその金融機関を選んだ中で、まあ、できればあまりその今までのしがらみがないところっていうのは変なちょっとあれなんですけれども、はい、当時関西系の銀行、都市銀行に結構先輩がたくさんいらっしゃった、はい、それであえてちょっと東京の系の違ったところを、まあ、希望してで、まあ、たまたまその当時、先輩がリクルートにリクルートとして来てくださって、はい、でお話をいろいろ聞いて、で、まあ、三菱銀行っていうところに、まあ、決めたということですね。だからちょっと当時としては僕らの時としてはえっていう感じ、まあ友人なんかは思ったかもしれません。はい、ありがとうございます。東京でこう心新たに三菱銀行に入行されたということなんですけど、三菱銀行では主にどのような業務のお仕事をされていましたか？はい、今東京出てるんですけど、最初は大阪だったんですよ。関西の滋賀出身なんで大阪行って。まあ大阪でも割と大きいその千葉線という、はい、支線なのに120人も行員がいたんですね。非常に大きなところに、まあ、配属されて、でいろんな経験をさせてもらったんですけども、まあ基本的には銀行でもいろいろ海外の仕事する人だとか、はい、それから預金の仕事する人とか営業の、まあ、預金を、まあ、味わい集めたりとか、そういうのを仕事いるんですけども、僕は割と融資畑って言われてて、融資の関係をずっとやってた、はい、1家庭目2家庭目っていうところでもその、融資の課に所属して、はい、融資の審査をしたりいろいろ営業なんかもやってたと、そういうことなんですけど、そこからちょっと今日の、まあ、講義にもあるんですけど、もういろんなことをやって、なんかプロジェクトがあるたびに引っ張り出されるっていう別にそんな能力あるわけじゃないんですけども、はい、文句言わずに働くと思われてたかもしれませんけども、まあそういうことで、逆に言えばいろんな経験をさせてもらったって言います。だからそういう意味では、銀行員らしくない銀行員なのかもしれませんけども、いろいろとこう、プロジェクトをこう3年間とかのタームでこう考えて作っていくっていう、その面白さっていうのはいろいろと感じることができましたし、それは意味に企業なんかでも新しい部門を作ったりとか、それこそ起業するときなんかの楽しみにちょっと似てるのかなと思ったりも今はしました。だからそういう意味ではいくつかの企業を銀行の間に経験させてもらったのかなっていう意味では感謝しています。ありがとうございます。もういろんな業務をされながら40年間もお勤めされたとお聞きしているんですけども、先ほどの話でちょっと起業というワードもあったんですけども、はい、そこからこう起業に至るのは結構こうかなり珍しいなというふうに思ったんですけども、
なぜ自分でこう起業しようというふうに思い立ったんですか？あの、ずいぶんいいように言ってもらってありがとうございます。そんなね、あの、大したことは思える、ね、あの本があって起業したんでですね、あの、まあ、銀行 の, その関係会社で役員定年になって、でそれで定年になって一応63で退職したんですね、はい、でその後もう少し楽しようかなと思ってたんですけども、まあ、資格を、まあ、取ってたんで中小企業支援だし、はい、まあ、証券だし、そういうのがあって、それを使って、ちょっとなんかこうもう少しこう社会とつながっていたいなっていうのがあって、でそれでやりだしたと。だからそのために取った資格、そこまでこう明確な目的があったわけじゃないんですけども、はい、あの、まあ、会社を辞める前からそのネットワークができてたんですね、うん、中小企業診断士、まあ、資格って17年かなんかやってたんで、あの、同じ診断士仲間じゃなくて、でなんかこう手伝ってよとか、はい、こういう経験がやるから一緒にやらないとか、うん、そういう話がどんどん来てた、はい、でそしてこう会社を辞めたら、あ、辞めたんだら自由にできるよねっていうことで結構いろいろお誘いがあった。こっちも時間あるもんですから、いいよいいよっつってやってるうちにずっとこう広がってって、はい、でまあ、3年半、3年ちょっと経つんですけども、今本当に夜中の1時ぐらいまでパソコン持ってたりとか、何でこんなことやってるのかそういう感じですね。はい、非常にご多忙そうですが、今はどのような事業を展開されているんですか？まあ、事業展開ということも大げさじゃないんですけども、中小企業支援士としては、あの、企業の何でもコンサルタントお役に立つっていうのをモットーにしているので、あの、それこそ、中でいろいろと新しい事業をやりたいんだけどどうしたらいいとかね、こういうことを乗り出したいんだけどもなんかこううまくいかないんだけどとか、あるいはあの、営業がうまくいってない、物が売れない、これどうやったら売れるかねって、そういう身近な問題から、内部管理で、どうも会社の中できちんとできてない、なんかこの物語を見たときこのままじゃうまくいかないと、はい、BCP、ね、あのプランを作ってほしいだとか、はい、あるいは社員 の, そのモチベーションを上げるための方法ないかとか、そういう方法が、でもっとこうちょっと長い目で見たときに最近増えているのは事業承継。中小企業の経営者ってみんな高齢化してるんですね、はい、でその後継者が息子がいないとか息子さんがいてもついてくれない、うん、で従業員の誰についているのかわからないとか、でそういう話をちょっと研ぎほぐしながら、はい、あのそういうアドバイスをして、でたまたま東京都のそういう事業もあって、うん、中小企業の皆さんにはその無料でとか、そういうのを専門家、我々のようなものをこう専門家を送りますよっていう、そういう制度があるんですね。それが非常に中小企業を受けてるみたいで、そこからバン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 仕事が来ちゃうっていうのが今の状況ですね。だからそれだけ深刻なんですね。深刻なそういう人たちにきちんとプランを作ってやる。これ あ, のある意味、我々にとっては非常に面白い、面白いとは失礼なんですけども、お役に立てる。銀行での経験が役に立った。それを作ったときにあのクライアントが非常に喜ばれる、うん、だからそれが嬉しいんで、はい、夜中の1時までパソコンです。ありがとうございます。今お話ししてくださったような業務のきっかけとして、先ほどのお話で資格というのが一つキーワードだったと思っていて、保険歴を拝見したらこうめちゃくちゃたくさんいろんな資格をこう取られていてすごいなというふうに思ったんですけども、そもそもなぜこの資格を取ろうというふうに思ったんですか？これもね、今日の講義でちょっと恥ずかしい話をしてしまったんですけど、聞いてました？はい、あの、支店長やった時に、はい、あの、部下に勉強させようと思って、はい、で、まあ、いろいろお取り下げの相談にコンサル業務っていうのをね、やるためにいろいろ勉強しようよ、なんか目的がないだけ勉強しづらいんで、そういえば中小企業診断士っていう資格があるよね、うん、あれってその経営から経済、経営から財務、そしてあの法律でシステムがあるとかいろんなものがあるんで、はい、あれを目標に勉強しよう、うん、提案したんです、はい、なんか忘年会、会か新年会か、なんか宴会すぎる、うん、そうしたら大体支店長が言うとみんな
こうついてくる超広いのがいいんで、はい、じゃあ船長それはいいですね、ぜひやりましょうとかって乗せられてじゃあみんなやろうかってこうやることになったんですね。あの、まあ、有志関係を中心にしたたくましい人たちを中心に、翌年、翌年というのはそれで同じ年ですね、あの通信教育をやり始めで8月に試験が受けた、受けたんですけれども、その試験が終わったらなんか雰囲気がみんな受けた雰囲気がなくて、あの月曜日に昨日の試験みんな受けたって聞いたら、はい、誰も手を挙げなかったで私一人しか受けてなかった、はい、っていうのがそもそもその程度の資格を取ったきっかけで、ただまあ、あのでもそれが非常に自分の勉強だったし、まあ、あと、まあ、証券アナリストはその前に取ってたんですけども、やっぱりなんか勉強したことを形にしたいなっていうのはあるんですよ、うん、で我々あの銀行員って結構いろんな経験するんですよ、うん、はい、でおこがましいですけど勉強もしてます、うん、だからそれを形にするっていう形で実務を後でその資格にで落としてたっていうのが正直、はい、だからこういろんな勉強も含めていろんなことを取った、うん、でまあそれ以外にあの会社の方で銀行の方で新しい分野に進出するたびに証券部門に進出したら証券のその資格を取るとか、はい、信託に入ったら信託のそういうなんかを取るとかっていうの、そういうのがいろいろあったんですね、うん、その延長上です。なるほど、やっぱり今お話にあったようにこう銀行員時代からたくさんこう経験や勉強を積まれているということなんですけど、そのようにして行っている今の授業で一番やりがいを感じた瞬間とか一番嬉しかったなって思う瞬間はいつでしたか？うん、あのまあ、皆さんおっしゃるかもしれないけど、やっぱりお客様に喜ばれるっていう、はい、お客様にありがとうって言ってもらったらそれは嬉しいですね、うん、あのこっちは結構で特に難しい、お客様にすぐに例えば融資の申し込みがあってそのまますぐにお客様にとる希望に応えられない、うん、金額がちょっといやこれは無理だとか、あの計画を変えてもらって見直しましょうという、はい、そういう難しいことがあってようやく融資ができたときにお客さんがありがとうって言われたら、もう本当に涙が出るぐらい嬉しいというそういう経験はやっぱり何度かありましたね、うん、とか、まあ、逆に言えば断って感謝されたこともあった、うん、やっぱり融資なんかでもそのこれダメです、やめましょうってこれはできませんって言ったときに半年後にやって環境が変わってやっぱりそれはあああの時やめてよかったっていう、そういう場合もとにかくそういう感謝されるっていうのは非常にもう本当に癖になりますね。ありがとうございます。やっぱりこうお仕事をしていてこう人から感謝されるっていうのが一番こうモチベーションやりがいを感じる部分だと思うんですけど、うん、一方でこう講義の話でもあったようになかなかこう苦しい経験だったりとかいろんな困難もあったと思うんですけれども、そういった中で一番こう問題を解決するにあたって大切にされている価値観、考え方を教えていただけますか？ちょっとなかなか難しい質問ですけども、まあ、あのうまくいかない時だとかやっぱり失敗するってあるんですね。今日はそんなにあんまり失敗の話で暗くなっちゃうので話ししませんけどもあのやっぱり目標は企業である限りあるんですね、はい、それが達成できないとかそれが単に達成できないだけじゃなくてそれが他に与える影響って考えるときに非常に責任を感じてしまう、はい、であの責任っていうのはそのこう役員から言われてその組織としてのノルマとしての、まあ、達成するっていう責任もあればやっぱり組織を運営する以上はその組織に所属している部下の人たちだとか仲間に対する責任っていうのがあるんですね、はい、やっぱりそれがうまくいかなかったら彼らがそういう評価されないだとか、やっぱりその次にやりたいことを送り出せてやれないだとか、はい、やっぱりそれに対する責任もあってそれがうまくいかなかった時って本当に沈んじゃう、がっくりするっていうのはやっぱりありますね。だけど、まあ、あのここまでやってくれたのは沈んでてもしょうがないんで、あの落ち込む時は徹底的に落ち込むと黒くなって人間としてるとでただそれをまあ引きずらないで翌日で気分転換してまあちょっとこう一歩踏み出してみる、あの特に組織のリーダーでやってる時っていうのは下の人たちがそれ見てますから沈んでてはやっぱりもうそのままずっとダメになっちゃうんですね、はい、
ダメな時でも何かリカバリーできることもある、うん、それに向かって一歩踏み出す、うん、それがこう全体をまた良くしていくきっかけになるし、自分自身もそれで再生するっていうような気がしました。ちょっと答えになってるかわかりますか。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。個人事業主として最終的に成し遂げたいこととか夢とかあったら教えてください。私は組織じゃなくて今は個人で活動してるので、はい、やることは限られてるんですけれども、はい、その個人でもいろいろ今日のお話のテーマにもありましたけれども、組織を活用しようというのがですね、はい、その組織の長い間いた人間なんで、その活用の仕方とかある程度分かっている、うん、だから個人でやってるけどもいろんな組織を使える、うん、それを組織と組織をこう合わせたり、あるいはその辺をバックアップしてもらって、はい、大きな仕事ができるっていうこともあるんですね。で、まあ、最近だと名前出していいのかな、公的な中小企業 の、 基盤整備機構っていう公的な団体なんですね、はい、でそこと、診断士の協会っていうのがあって、そこでコラボでちょっと新しいことをやれるっていう、まあ、それを仲立ちをしてやったら面白いことができて、新しいグループができて活動しだしたとか、はい、そういうこともできるし、ちょっと自慢めいたあれだけども、ね、なくなっちゃってごめんなさい。この辺カットしてうまく。しがないやと、東京の商工会議所とが三角連携で提携してて知ってる？初めて、はい、初めて知りました。一人の商工会議所じゃない、東京の商工会議所、渋沢栄一が作った、はい、それはね、うん、3年前に、ちょっと僕が仲立ちしたんですけども、そのデータサイエンスのそういう活動が活発になるということで、三角連携でそういう中小企業や、まあ、中堅企業に対しても、そういうサービス、三角連携ができるんじゃないかということで、はい、まあ、たまたま知ってる。その東京の商工会議所のその部門の人に言ったら、彼が関心を示して、あ、そういうものがある、そういう学部があるんですねって、はい、それでつないで、じゃあそれ提携しましょうということで提携できて、提携式もその皇居の見える、はい、東京の商工会議所のすごい立派なところでやったんですね。そういうのもなんか個人だけと結びつけるってことはできますよね。そういうのは面白いなと思ってます。この辺適当にカットしよう。ありがとうございます。こういった個人個人のマッチングだけではなくて、本当大学と商工会議所みたいなすごいこう組織同士のマッチングもされている一方で、今のお仕事で事業承継も、はい、されていると思うんですけども、この仕事を通じて将来日本に対してどのようなインパクトを与えていきたいなというふうにお考えですか。事業承継っていうのは別の見方をすれば企業なんです、はい、承継をした人からすれば創業なんですね、うん、企業なんですね、はい、だからそれを、まあ、その場合息子の場合もあれば第三者の場合もある、はい、あるいはリマンドエナっていう場合、もうパターンはいろいろなんですけども、要は事業、大事な事業を潰さないでそのまま続けてもらう、やっぱり持続的に成長してもらう、これがポイントなんですね、はい、そのお手伝いができるっていうことは非常に楽しみだし、その手法っていうのは今考えたようにどういうふうになるのか、その身内から何とか探して頼れない息子でも教育して後継者にするか、あるいは優秀な従業員がいたらその人に託すか、じゃあ株式をどうやって移転するかとかってあれば、どうしようもなければ、じゃあせめて M&A でもって事業をちゃんと存続する、ただ従業員は働けるようにしよう、そのためにどうしたらいいかとか、やっぱりそういうようないろんなこう仕組みを考えていって事業承継をやるということが日本にとってはその事業が残るということだし、雇用が守られて、そしてきちんとお金が回っていくという産業維持される。で、産業維持されるっていうのは結構日本深刻なんです。今その中小企業がなくなったためにそのものが作れなくって、部品がないがために大きなもっとものが作れないという状況に陥っています。だから本当ネジだとかそういう小さなものでもね、そういうのをきちんと作ってくれるっていう企業は非常に大事なんですね。その承継っていうのは日本の経済全体
を支えるやっぱり主要な重要な一つのファクターだと思って、はい、それに、まあ、関与できるということは非常にありがたいなと思っています。ちょっとかっこよすぎますね。ありがとうございます。最後に吉本さんが今思うことや白大生へのメッセージについて伺っていきたいと思います。まず最初に人生最大の出会いについて教えていただけないでしょうか。はい、あのこれは必ずこういうふうに答えろという教育を受けてまして、はい、まずあの私の妻と知り合いの人生最大の出会いだと、はい、ちゃんと教育を受けてます、はいはい、であのまあ、大学でって言えばあのやっぱり仲間同期を中心にして同期だとかやっぱ先輩だとか後輩だとかいろいろ知り合いだな、まあ、今でもその自分の勤め先以外でのコンタクトいろいろありますし、さっき言ったみたいに学生時代に結構敵対関係にあったあの大会の委員長や副委員長とも非常に親しいですし、そういうのもあるし、でやっぱりクラブの後輩なんていうのね、電話一本でこの前もありましたけども、ある会社の役になってる人に車あの電話一本であの電話かけたらですね、すぐ話をしてくれて、ちょっと用件があるのに足りたと、東京領事という新聞に広告を載せてっていうそういうことだったんですけども、嫌がらずに分かりましたっつってすぐ広告載せてくれたとかね、そういうのは本当に嬉しいですよね。だからもう同期なので、あの飯塚君みたいにいつの間にか新聞社の社長になってる人もいるし、だからそういういろんな同期がいるっていうのは本当にありがたいなと思います。ありがとうございます。今の学生時代の旧友といいますかのお話も出たと思うんですけども、うん、もしもう一度大学生に吉本さんが今戻られたら、どういったこう進路を志望していかれるかお伺いしたくて、仮に就職であれば業界であったりとか企業はどういったものを選ばれるでしょうか。あの志望進路っていう意味ではちょっと質問一つ全然就職以外にもあるんですけど、あのちょっと勉強しても面白かったのかなと思ったりもして、はい、あの今あのある学会に入ってるんですけども、あの学部卒業で数科も民間教育に入ってて、ね、普通周りは全部大学の先生が多いんですけど、はい、その辺見たらきちんとしたそのやっぱり大学での教育っていうのも一つ面白いなっていうのはちょっと感じてました、はい、ただまあ自分の能力からねそんな大してことはできなかったと思ってるんですけども、まあそれはちょっとで就職っていうことについて言えば、はい、あのさっき、まあ、銀行なんで選んだかっていう話はしましたけれども、割とやっぱり金融っていうのはいろんな面で関われたんで、それはそれで良かったなと思ってます、うん、はい、ですからあの金融、まあ、それも割と大きい銀行でいろんなことがありましたけれども、はい、やっぱりそういうことであの経験だけはいろいろさせてもらえたと、うん、そういう意味ではあの選択としては悪くなかったなというように思っています。ありがとうございます。現在吉本さんは寮水会、本学の OB 会である寮水会の会員としても精力的にご活躍なさっていると伺っております。ぜひこの場で寮水会に込める思いを語っていただけないでしょうか。私自身もですね、寮水会の活動そんなにあの活発にかつてしてなかったんですね、はい、自分の仕事が中心でなかなか呼びなかったんですけど、あるきっかけでまあ言われて、でまあ頼まれたり、まあ言い方悪いですけど引き詰まってこなれたりしてやってるうちにやっぱりあのこうしてね、皆さんに学生の皆さんにも会えるチャンスももらえたということで、やっぱりやっていけばいろんなこう関係ができてきて、コミュニケーションもできて楽しいんですね。でそれは非常にありがたかったですし、寮水会の皆さんもぜひやっぱりそういうことで、あのぜひもう一回昔の彦根をちょっと思い出して、はい、彦根の空気を吸った仲間と一緒に語ろうとかね、一緒に飲もうとか、そういう思い出してもらえれば、ちょっとあとは勝手にいろいろ広がっていくと思うんですよ。そうするといろいろその仕事以外、今の勤務先以外のところでのいろいろと、関係が出てくる、はい、これはやっぱり年が立てば立つほどいいなと思いますね、うん、だからぜひその寮水会でも大事にしていただけたらなと思います。ありがとうございます。それでは本日最後の質問になるんですが、今の
滋賀大生の後輩に向けてこんな風に生きていってほしいというようなメッセージがあればぜひお願いいたします。はい、滋賀大学 の、 まあ、学生の皆さんにちょっとまあおこがましいですけども、我々の時に比べて非常に皆さん明るくなってる。さっきも言ったようにキャンパス自体が非常に明るい、だからぜひそのいい雰囲気を生かせてもうどんどん積極的にいろんなことを取り組んでほしい。で、彦根だからとかね、こう地方だからってそんなの全然思う必要はありません。ぜひどんどん出てってほしい。いろんな経験をしてください。で、いろんな経験をしてもし悩んだり困ったりしたら遠慮なく OB 寮水隊を頼ってください。結構いろんなところにいます。支部も必ずあります。電話一本でもいいし、あるいは先輩誰か電話かけてもメールでもいい。やっぱりそういうところでまた悩んだことを解決してもらえばいいし、あるいは力になっていくと思います。だからどんどん積極的にアグレッシブにどんどん皆さん出てってください。で、悩んだらまたいろんな意味で寮水会のサポートできる場面もあると思いますので遠慮しないでください。以上です。ありがとうございます。本日のインタビューはこれで終了です。ありがとうございました。ありがとうございました。